ブンブン、ハロー YouTube。鋼の忍耐力の持ち主、投げるトマトです。そうやったんや。嘘つけ。忍耐力とかけまして。ダメだ。これは絶対解けないやつだ。海岸線何が強いんだ。そう。グラズ。グラズ私使えないです。だってこれじゃあ持ってるディフューザー。まだ爆弾。大丈夫や。爆弾ホットマンが爆弾持たなくて大丈夫だよ。俺持つよ、じゃあ。やめろ。お前ポンポンする爆弾だけで十分だよ、お前は。絶対離さないから。それ一番持たせたらダメだって言ってる。上のビリヤードぐらい。2回。入ってすぐのところ。絶対ディフューザー離さない本から。体にで行くよ。持ったまま走っていここの筋得意あー危ない。ミュートを外したな。あ、やばい、この子にもあんのかよ。あ、ちょ。スキャンしながらスライド。スキャンしながらスライド。できてねえし。あれきれい。どっちだっけ。あ、裏だな。マウスの裏だな。ペラペって。カメラ壊した？壊してないです、先生。めっちゃ取れた。適当な、これ早えな。大丈夫、スモークいないか。それがドローンで誘導するよ。本当にお前、あ、来た。本当に縦持ちだろ、お前なんとかしろよ。って言われるかもしれないけど、それはそうはいかないぞ。隣のね、なんかね、ビップラウンジ入っても大丈夫。いない。とりあえず一回ない。あ、俺も行こうかな。俺も。なんか入っちゃう。あ、そこもうね、ちょうどいい感じにいいよ。そこ開けちゃって、どんどん開けて。う。いる、水槽あるとこに。ここに奥にいるよ。書いたマンジェット。クソ、あいつうまいな。ここに任せ。あ、そこどいてくれ。ナイス、トマトナイス。当てるよ。ビリヤード裏。ビリヤード裏。行ってあげて。あえ、後ろ？ー、いや、あ、ほんとだ。モンターニュでーす。モンターニュ入ります。なんてやろう。ここも余裕そうやな。うん。レベルが低いな。怒ります。ちゃんと2キル取ってるよ。これ0キルでこれ言ってくれるのかと思って俺も。逆戦だと思ったのに。弱性高い。他のやつ言わんもん。いや、俺0キルやったらいいかったよね。ちょっと俺たちのレベルが高すぎるんかな。お前はシャシャリ出てくんな。調子乗ってんなお前。いいよな、ここ。いつもシャシャリでいくから。あ、来た。何これ。なんか中途半端な開き方したな。なんだこれ。お迎えの用意はできてる。残り10秒。
やー、こんなところから入ってくる勇者おらんな。爆弾の位置は特定されていない。ベーカーマットを設置する。そうなんだよね。どっから入ってくるかっていうのが問題なんだよ。ベーカーマットを設置した。有刺鉄線セット。あ、いてるここ。なんだおおなんだ爆弾ゲッチュー。爆弾こっちにあるよ。爆弾こっちにある。キッチン側にある。終わった。アビプラウチにいる。青くんのほっぺってるのがしてた。アッシュ。さっちゃんどこだ。いいな。やれてる。やば。後ろいる。ほっこり。後ろいる。敵オペレーターは残り1人だ。お排除。ボールキルじゃねあ、4キルか。全部違うな。4件か。何一人いない。でも全部やろ。味方、殺しとったやん。あ、そっか。だからか。 2階なのにキッチンから入るんか。素晴らしい。いい取れ高です。何も面白くないけど。うん。いや、俺の画面はすごい白熱してるから。見てる分には面白い動画になれるね、これはね。取れ高、いい取れ高。ドローンを使って爆弾を探せ。どこかの2階っぽいな。ああ、2階。ドローンが爆弾をトマトの挨拶早く考えようよ。いや、だから僕はもう決まってます。鋼の忍耐力の持ち主アリブトマトです。全然面白くない。全然面白くない。いいんですよ。辛いコメント面白くなくていいですよ別にいいじゃないですか。滑ってる。砂駒さんのいきなり滑ってる。砂駒さんの手本見ててくださいよ。突入5秒前。俺だって配信する人じゃない。あ爆弾を見つけたら移動して爆弾を解除しろ。しょっぱな滑られたらだって見たくなくなっちゃう。下クレーマー置いた方がいいんじゃない？持ってない誰も。持ってない。は持ってない。危ねえなんで急に目の前に入ってくるんだ。いた。いた。入ります。ドローン入ります。マットなし。敵がいるよ。入ってもいいよ、入ってもいいよ。もう入ってね、すぐ右にね。ダメだわ。いっぱいいる。新兵はやれる。新兵はね、多分放置してるこいつ。いいよ、いいよ、入っていいよ。入って新兵殺して。入って新兵殺して。ここに俺今ドローンで引きつけてるから。奥に行った。この部屋はいないはず。あと奥にいるから。
っちゃってやっちゃってどんどんやっちゃって裏口ナポリズム入っちゃってどんどん入っちゃって奥にいるからそのまま奥狙う感じ。あ、後ろ来てるナポリズム後ろ来てる当たんな。やば。かぶるとりあえず俺が行く。あ、もう設置しちゃっていいんじゃないの？入るよ、設置しちゃって俺。あい。後ろのナポリズム後ろちょっとなんとかして俺がディフューザーだから。だから後ろのやつをなんかして後ろはディフューザーを守れ。ホットマンは何がしたいんだ。俺が死ぬ。バルキリーいたのかよ。敵オペレーターはあと1人だ。奥にいるぞルーク奥にいるぞ。やられんなよ、お前。やれてもまあ爆弾設置してるからね。来た。ナイスナイス。敵部隊を排除した。危ない。勝てるのか？一人抜けてる。苗抜け多いなぁ。いや、新兵さっき除外されたんだよ、多分。放置してたから。動かなすぎ、放置。一回行くそれか、キッチンか。キッチンはきついなぁ。大丈夫でしょどこ行くですね。投票なしう。キッチンは無理だろキッチン無理なの？キッチン無理。う。キッチンもバーも変わんねえよな。爆弾を確保しろ。あ、バーきつい。変わんないっちゃ変わんないっす。きついな。あ、きついな。開けときゃいいんすよ。警戒するわ、これ。ここ開けて。あと5秒。メガマと設置する。敵部隊が爆弾を欲しいとここ交戦に備えろ。なんもない。どこ？多分ね、ここださっきの敵はね、いい。それでもそこを開けといて。メガマと設置。これじゃねえや、トマト。無理。やばい、怖い。あ、怖い。あ、さっき。まずいんじゃねえか。おーで。2階から来てるな。違うか。外か。はーい。素晴らしい。ブルーバー側の入り口から入ってきてる。多分。うわーごめん。何？奥にいる。当てたけど死ななかったな。早い。どこじゃない？ナポリズムが見てるとこ。ナポリズムのクソ。上にいる、シンペイ。なんでルークが上にいるんだ？いつも通りや。そう。ここに逃げろ。おい、その先にいた。部屋に上いるな、俺の。あ、スーチ入ってナイス。スレナイスッチはね、さっきのナポリズムが見てた部屋にいるんだよ。いる。まだいる。
たな。ドローンドローン。いる？あ、階段来たよ。階段来たよ。マークつけた。ほどこの階段？あ、どっかかった。パチャン言うて。っこり、ほっこり。あ、かかってる。ブルーバだ。そこのブルーバ奥、そこの奥の階段、そこの奥の階段にいる。サッチャー。そこにいる。もう入ってる。残り15秒。バー。敵オペレーターは残り1人だ。いけ、ナポリズムいけ。 10秒。まっすぐまっすぐ。ディフューザーを設置。破壊しろ。バーッとそっちか。どっちだ。バーの中じゃないか。ディフューザー来たよ。あ、おった。階段にいる。を守り、ディフューザーを停止させろ。危なお前だけだ。あとはお前だけだ。そんショットガン。ショットガン。弱かかってくれたのに。弱え。せっかくおとりになってあげたんに。飛んでやられただけじゃねえか。そうだったんだ。いや、爆弾発見してあげたいのか、お前のために。それなら俺でもできるわ。やめろ。醜い争いをやめてくれ。ストレート勝ちがなくなってしまった。爆弾を見つけろ。お前はもう忍耐力がないんだよ、お前らに。一番何お前やと思うけど。何言ってんだよ、お前。はぁ、もう聞いてくるかわ。ごめん、もうこれ以上負けたらもうストレス溜まって、もう俺ゲームしたくない。はぁ、お前、俺忍耐力の塊だろうが、お前。忍耐力の塊。黙ってゲームしてろよ、じゃあお前よ。10秒。またこうか。今日はこれ以上ゲームしたらストレスが溜まったバカだろ。フッカーラウンジ、バンディット、リスキル。はい、全然違う。検索したかったのに。検索してんの。Google 検索してたわ。ここワンパン殴ってからさ。そうならないのよって気がする。これいい、ナイス。また入れてくよ。入ります。マットなし。アクティブディフェンスがね、窓にいっぱい貼られてる。ビップラウンジの方にね、パルスがね、閉じこもってるね、一人ね。おっと、壊された。とりあえず入るぞ俺。大丈夫か？俺壊されたぞ、すぐ。入ったそこ壊されたぞ。そこパルスいるからな。やられてるー。やる。お前は助けられない。やられたんですけど。ナポリズムすぐ来てくれ、助けに来てくれ。俺一人じゃ無理だ。そこいるぞ、左にいるぞ。パルスはやったけど。パルスやった？あ、じゃあ大丈夫。そこ見てて、その通路。爆弾を回収する俺が。あと奥にいるよ、奥に行きたい。痛い。回り込め。あとね、多分ね。来てる。そこ開けろよ、ブリーチングで。右奥の方。お、そこ手前？奥じゃない？走る。私は走る。すぐ入れ。ナイス。ナイス。どんどん入れてくよ。後ろから来るんじゃない？階段から来てるんじゃない？アイディと階段が来る。階段から来てた。仕掛けます。うん。ナポリズム。敵は残り1人。ナイス。オーケー。あーい。余裕。素晴らしい。
いいね。コト余裕だ。ゴールドが上がったんか、もしかして誰か。はい、美味しい。シルバー、